やっぱり日が当たってると綺麗。あった。これ東京だったらすごいあれやろな、人がすごいやろな、状態なめたけがなめるように。
こうなんかで今チュンチュンなんで書いてさなんか見覚えある。最後は何時あたり？
綺麗な